皆さん、今朝も電子レンジをお使いになりましたか？忙しい朝に一品温めたり、昨夜の残り物を温め直したり、冷凍食品を手軽に一食済ませた、という方も多いことでしょう。いつの間にか電子レンジは、台所に欠かせない道具になってしまいましたね。手軽で早くて便利ですから。ところで、少しだけお聞きしたいことがあります。その便利さの裏に危険が潜んでいるとしたら、ご存知でしたでしょうか？その習慣の一つ一つが、皆さんの血管や脳をじわじわと老化させているとしたら、いかがでしょうか？それでも今のまま、何も考えずに使い続けますか？私は30年間、老化と食習慣の関係を研究してまいりました。山本浩二と申します。長年にわたり多くの方とお会いする中で、一つの事実を繰り返し、確認してきました。電子レンジは正しく使えば、健康を守る素晴らしい道具ですが、間違った使い方をした瞬間に、体の中に老化を蓄える道具へと表変するということです。特に深刻な問題は別にあります。危険だと知らないまま、体に良いと思って、毎日繰り返している。まさにその習慣です。多くの方が何の疑いも持たず、何でもないことのように、やってしまっています。今この瞬間も、そうされている可能性が非常に高いのです。コンビニのお弁当を包装したままレンジにかけたことはありませんか？プラスチック容器に食べ物を入れたまま加熱したことはありませんか？ソーセージやハムといった加工肉を電子レンジで頻繁に温めていませんか？この中の一つでも当てはまるなら、今日のお話は決して他人事ではありません。今すぐには何の問題もないように見えるかもしれません。しかしこの小さな習慣の一つが、5年後、10年後の皆さんの健康を全く違う方向へ変えてしまうかもしれないことを、ぜひ覚えておいていただきたいのです。今日は絶対にやってはいけない電子レンジの使い方と、逆に健康を守ってくれる正しい使い方まで、本当に必要なことだけを正確にお伝えします。最後までご覧いただければ、明日から何を変えるべきか、はっきりと見えてくるはずです。最近、電子レンジを使いながら、なんとなく気になる、少しでも心配だと感じていらした方は、ぜひ今コメントで教えてください。長年ご相談を受けたまわってきた中で、特に心に深く残った事例があります。68歳の田中さんは、お子さんたちが独立された後、お一人で生活されていましたが、食事をほぼ電子レンジだけで済ませていらっしゃいました。朝はソーセージを取り出して、電子レンジで温め、お昼はコンビニのお弁当を包装したまま加熱され、夕食は残ったおかずをプラスチック容器に入れたまま温めるというパターンが何年も続いていました。最初はただ、以前より疲れやすくなったとおっしゃっていました。年のせいだろうと思って、さほど気に留めていらっしゃいませんでした。ところが時間が経つにつれ、血管の状態が目に見えて、悪化し始め、肌の弾力も急激に衰えてきました。消化も以前のようでなくなり、何より田中さんご自身も、理由がわからないまま、体が以前と違うと感じていらっしゃいました。
田中さんは食習慣を一つ一つ見直しながら、小さな変化を始められました。ソーセージやハムといった加工肉は、電子レンジの代わりに、フライパンで弱火で調理し始め、プラスチック容器を家にあるガラスのお皿に変えられました。野菜を温める際は、電子レンジを短い時間活用する方法に変え、残ったご飯は常温に置かず、すぐに冷凍保存する習慣をつけられました。大げさではない小さな変化でした。それでもわずか数ヶ月もしないうちに、疲労感が目に見えてめり、消化も楽になったと、直接おっしゃっていただきました。大きな決意や、特別な努力ではありませんでした。ほんの小さな習慣の違い一つが、体全体を変え始めたのです。もしまだ登録と、高評価を押していただいていなければ、今すぐ押していただければ幸いです。このチャンネルは、皆さんの健やかな老後を、心から応援しています。最後までご覧いただければ、なぜ今すぐこの小さな習慣を変えるべきかが、はっきりとわかるはずです。最後にご紹介する、たった一つの実践法が、皆さんの健康を守る、最も大切な出発点になるかもしれません。では具体的に、どんな習慣が問題で、何をどのように変えればよいか、今から一つずつ、正確に整理していきましょう。まず、加工肉を電子レンジで加熱する習慣からお話しせねばなりません。ソーセージ、ハム、ベーコンといった加工肉はすでに製造の過程で様々な添加物が入った食品です。それを電子レンジで加熱すると、高温で有害な物質がさらに生成される可能性が高まります。世界保健機関の下にある国際がん研究機関では、以前から加工肉の危険性を公式に警告してきました。72歳の佐藤さんは、毎朝ソーセージを3、4本、電子レンジで温めて召し上がることが長年の習慣でした。特に具合が悪くなったり、おかしいと感じることがなく、ずっと繰り返していらっしゃいましたが、こうした習慣が積み重なることで、血管の健康にじわじわと影響が出ていました。加工肉はできれば、茹でるか弱火でゆっくり調理されることがずっと安全です。高温で焦げないよう、低温で十分に火を通す方法をお勧めします。普段ソーセージやハムをどのように召し上がっていますか？電子レンジが一番楽だからと、そのまま使っていらっしゃる方、多いのではないでしょうか。プラスチック容器の使用も、必ず取り上げるべき問題です。プラスチック容器は、常温では比較的安全ですが、電子レンジの中で高温にさらされると、話が変わってきます。環境ホルモンと呼ばれる物質が、溶け出して食べ物の中に混ざり込む可能性があることが、食品安全に関する研究で繰り返し報告されてきました。特に油分の多い食べ物ほど、より高い温度に達するため、その危険は一層大きくなります。65歳の鈴木さんは、コンビニで購入したおかずをプラスチック容器に入ったまま、毎日電子レンジにかけていらっしゃいました。最初は何の問題もないように見えていましたが、時間が積み重なるにつれ、原因のわからない疲労感と消化の不具合が出始めました。食べ物を加熱する際は、必ずガラス加糖時期の容器に移し替えてから調理してください。
今すぐ家にある容器を一度確認してみてください。まだプラスチックのまま、電子レンジに入れている方、いらっしゃいませんか。常温に放置してから、温め直すご飯の習慣も、多くの方が何気なくされていますが、実はかなり危険です。ご飯を炊いて常温に、数時間置いてから、電子レンジで温める場合、その過程で細菌が素早く繁殖することがあります。食品安全に関わる機関では、調理済みの食べ物を常温に長く置くと、食中毒菌が急激に増える可能性があると、繰り返し警告しています。70歳の渡辺さんは、夜に炊いたご飯を、翌朝まで炊飯器に入れたままにするか、常温に出したまま、電子レンジで温めて、召し上がる習慣がありました。ご飯は食べ残したら、すぐに密閉容器に入れて、冷凍保存し、召し上がるときは取り出して、十分に熱くなるまで、加熱してください。中途半端にぬるい温度では、菌は死滅しません。ご飯の保管をどのようにされているか、一度見直してみませんか。密閉した状態で加熱することも、必ず避けるべき習慣です。電子レンジの中で、密閉した容器や、皮の厚い食べ物を、そのまま加熱すると、内部の圧力が急激に上がります。家庭内の生活安全に関する資料でも、この問題による事故事例が数多く記録されています。67歳の中村さんは、卵を殻ごと電子レンジに入れて、回したところ、爆発するという、肝を冷やす経験をされました。卵だけでなく、トマトやジャガイモ、ソーセージのように、皮があるか内部に、水分の多い食品は、すべて同じ危険があります。必ず蓋を開けるか、穴を開けて蒸気が逃げられるようにしてから、加熱してください。完全に密閉したまま、電子レンジに入れることは、絶対にしないでください。こんな経験を、一度でもされたことのある方、いらっしゃいますか。油分の多い食べ物を、そのまま加熱することにも、注意が必要です。脂肪分の高い食べ物は、電子レンジの中で、非常に素早く高温に達します。この高温の状態で、容器が傷んだり、食べ物自体の成分が変質したりすることがあるという研究結果があります。69歳の伊藤さんは、油の多い煮物や肉料理をプラスチック容器に入れたまま、頻繁に加熱されていたところ、容器が変形する経験をされたことがありました。油の多い食べ物を加熱する際は、必ず耐熱ガラスの容器に移し替える必要があり、容器の表面にひびがあるなら、すぐに交換してください。普段湯の多い食べ物を電子レンジで頻繁に温めていらっしゃる方は、ぜひこの点をご確認ください。繰り返し何度も温め直す習慣も多くの方が無意識にされていますが、体に与える影響は思った以上に大きいです。一度調理した食べ物を食べ残して再び冷蔵し、また温め、また残ったら、また冷蔵してまた温めるという繰り返しをすると、栄養素が大きく失われるだけでなく、食べ物自体が変質することがあります。繰り返し加熱で食品成分が目に見えて変化することは、複数の研究で確認されています。73歳の高橋さんは、お味噌汁やお鍋を大きな鍋にたっぷり作っておき、
数日かけて少しずつ取り出し、繰り返し電子レンジで温めて召し上がるのが長年の習慣でした。一度に召し上がる分だけ小分けにして保存し、一度温めた食べ物はその日のうちに召し上がるのが最も安全です。残った食べ物を何回まで温めて召し上がっているか、一度お考えになってみませんか。このように何気なく繰り返している、ごく単純な習慣が、健康に思った以上の影響を与えています。今度は逆に、電子レンジを健康的に正しく活用すると、どんな変化が起こるか、一つずつ見ていきましょう。野菜を調理する際に、電子レンジをうまく活用すると、むしろ健康に良いということをご存知ですか。野菜を水に長く茹でると、水溶性ビタミンのような栄養素がかなりの量、水の中に溶け出してしまいます。ところが電子レンジで短く加熱すると、水をほとんど使わないため、栄養素の損失がずっと少なくなります。ただし、水をたくさん入れて、長く加熱すると、茹でるのと変わらないので、少量の水をさっと振りかけてから、短い時間で加熱する方法が肝心です。ブロッコリーやほうれん草、もやしのような野菜は、この方法で調理すると、色も鮮やかに保たれ、栄養もずっとよく保存されます。普段野菜をどのように調理されていますか。もし長く茹でる方法だけを使っていらっしゃったなら、ぜひこの方法を一度試してみてください。トマトは生で召し上がるより、軽く加熱してから召し上がると、ずっと大きな効果が得られます。トマトの中には、リコペンという抗酸化成分が豊富に含まれており、この成分は熱を加えると、体内への吸収率が、生で食べるより、ずっと高まります。電子レンジで1分から2分程度短く加熱すると、この効果を十分に得ることができます。ただし、あまり長く加熱すると、加熱されて栄養素がかえって壊れてしまうので、短い時間で仕上げることが大切です。これまでトマトをいつも生でだけ召し上がっていましたか。今日からはさっと温めて召し上がってみてください。人参、さつまいも、かぼちゃのような根菜や橙色の野菜も電子レンジをうまく活用すると健康にとても役立ちます。これらの野菜にはベータカロテンという成分が豊富に含まれており、少し熱を加えると吸収率が高まる性質があります。電子レンジで適切な時間調理すると、ベータカロテンがよく保存されながら吸収しやすい形に変換されます。あまり長く加熱すると食感も悪くなり、栄養も失われるので、適切な時間を守ることが肝心です。さつまいもやかぼちゃをよく召し上がっていますか。こういった野菜は電子レンジととても相性の良い食品です。電子レンジで使う容器は必ず点検して交換してください。先ほど申し上げたように、プラスチック容器は高温で環境ホルモンが溶け出す可能性があるため、耐熱ガラスの容器をお使いになることが最も安全です。ガラスの容器はどれほど高温になっても食べ物に異物が溶け出さないので安心してお使いいただけます。ただし、ガラスの容器も表面にひびが入ると
加熱中に割れる危険があるので、使用前に必ず、ひびの有無をご確認ください。もしかして家に、耐熱ガラスの容器がご用意されていますか？ないようでしたら、今すぐ一つずつ、ご準備されることをお勧めします。電子レンジに入れる前に、食べ物の状態を必ず確認する習慣も非常に大切です。最もよくある失敗が、調理した食べ物を常温に長時間放置してから、後で電子レンジで温めることです。食べ物が常温に置かれている間、細菌が素早く繁殖することがあり、この状態で電子レンジで温めたからといって、すでに繁殖した細菌が完全に除去されるという保証はありません。調理した食べ物は、すぐに冷蔵加冷凍保存し、召し上がるときは取り出して、十分に熱くなるまで加熱するのが原則です。食べ物の保管をどのようにされているか、もう一度見直してみてください。電子レンジの加熱時間は、短く分けて加熱する方法をお勧めします。一度に長く加熱すると、食べ物が均一に温まらず、特定の部分だけ加熱されたり、食べ物の成分が必要以上に変化したりします。途中で一度取り出して、食べ物をひっくり返したり、混ぜてから、再び短く加熱する方法が、ずっと安全で均一に調理できます。加熱防止だけでなく、食べ物の味と栄養をよりよく保つのにも役立ちます。もしかして一度に長く回す習慣がありますか？今日からは短く分けて加熱する方法に変えてみてください。このように少し変えるだけで、電子レンジはもう危険な道具ではありません。むしろ栄養を守りながら健康的に調理できる素晴らしい道具になります。では最後に、ぜひ覚えていただきたい大切なことをまとめます。電子レンジ自体が危険なのではありません。問題は何も考えずに繰り返している誤った使い方の習慣です。加工肉をプラスチック容器に入れたまま電子レンジにかけ、繰り返し温める習慣。ご飯や食べ物を常温に放置してからまた加熱する習慣。卵やソーセージのように皮のある食べ物を密閉したまま加熱する習慣。こうした些細に見える行動が積み重なると、血管の健康をじわじわと損ない、老化を早め、体全体の免疫と機能を低下させる結果へとつながります。すぐには目に見えないため、気づかずにいるだけで、確かに体の中では変化が起きています。一方で容器をガラスに変え、野菜を短く加熱し、食べ物をすぐに冷蔵し、加熱時間を分けた使うだけで、体に入る不要な物質を減らし、栄養をよりよく保存し、健康を実質的に守ることができます。今日この場でただ一つだけ変えるとしたら、今すぐプラスチック容器の使用をやめていただきたいと思います。これ一つだけでも、毎日繰り返し体に入っていた不要な物質を大きく減らすことができます。大げさな決意が必要なのではありません。食べ物を温めるときにガラスのお皿に移し替える、たったその一つの行動で十分です。健康は特別なある日の決意で作られるものではありません。毎日何気なく繰り返すほんの小さな習慣が積もって、5年後、10年後の
体の状態を決めます。今日この動画をご覧になったことが、その始まりになることを、心から願っております。次の動画では、絶対に一緒に食べてはいけない、食べ合わせについて、お話しする予定です。何気なく一緒に召し上がっている、組み合わせが、実は健康に、相反する作用をしている、かもしれません。ぜひ楽しみにお待ちください。今日この内容が、お役に立てましたなら、皆さんは普段、電子レンジをどのようにお使いになっているか、ぜひコメントに残していただければ幸いです。